こんにちは。アマゾンの小野田と申します。購買改革の課題は何か、日本における DX の今までとこれからというタイトルで、日本にフォーカスしたセッションを始めます。よろしくお願いします。このセッションは3つのパートで構成します。まず最初は、電子インボイスの普及とそのベネフィットについて、デジタル庁加藤様にお話を伺います。続いて、日本企業特有の間接業務の無駄、これをどう打開していくか、フリーの小泉様と一緒に議論してまいります。最後に私たちがリリースしたパンチインという Amazon ビジネスの新しい機能について、パートナーのドリームアーツ様と一緒にご紹介をいたします。本日ご登壇いただく皆様です。改めて皆様には自己紹介をお願いしますけれども、本日貴重なお話をいただくのはデジタル庁加藤様、フリー小泉様、ドリームアーツ増本様です。どうぞよろしくお願いいたします。では早速、デジタル庁加藤様にお話を伺ってまいります。早速ではありますけれども、加藤様、簡単に自己紹介をお願いできますでしょうか。はい、デジタル庁の加藤と申します。よろしくお願いします。私今デジタル庁という昨年の9月ですね、2021年の9月にできた新しい行政機関、役所におります。ですが、もともとはですね、日本の財務省、国税庁で税務行政、税制にずっと携わっておりました。で、その中でも、私ももう20年弱役所で働いておりますが、その中でも大半を主税局、税制、日本の税制を作るところで過ごしておりまして、さらにその中でも、消費税、日本の消費税ですね、その消費税に関わる部門というところで、ここもう5、6年ですね、6年ぐらいずっと携わっているということでございます。で、今デジタル庁で何をしているかというと、その消費税制度の中の一つの適格請求書等保存方式、いわゆるインボイス制度、2023年の10月から始まります。これに対応するために、電子インボイス、デジタルインボイスを日本で普及させていこうという取り組みを主に担っているところでございます。簡単ではありますが、これが私の現状でございます。はい。ありがとうございます。加藤様には、電子インボイス普及への取り組みが、企業間商取引、購買業務に与える影響はというセッションタイトルでお話を伺いますけれども、まず、最初冒頭のところでですね、電子インボイスとありますけれども、これの普及促進、これをしようとしている背景から、ぜひレクチャーをいただきたいと思います。オーディエンスの中には電子インボイスそのものについてあまり、詳しくない方も、大勢いらっしゃると思いますので、ぜひ、噛み砕いてご説明をいただけるとありがたいです。はい。そうですね。電子インボイスそのもの、多分皆さんの方が実務的には親しんでいるのかなと思ってます。要すれば取引をして、何を取引したのでいくら払ってください。これ請求、つまりインボイスだと思います。それを紙で請求書を出すのか、それとも電磁的記録、電子データで出すのか。その違いだとまず思っていただきたいと思います。で、今回、その電子インボイス、デジタルインボイスを進めていこうという背景に何があるのかということでございますけど、最近おそらくですね、皆さんの中でも、私もそうですが、役所でパソコンを使わない日はございません。で、こうやってウェブツールを使いまして、皆様とコミュニケーションをしていく。もう多くのその私たちの日常の業務の中に IT ツールというのは導入されております。ですが、どうしてもですね、その IT ツールを導入していても、まだ業務プロセスそのもの自体が紙を前提にしたものが多い。で、その IT ツールで実現すること、紙を前提にした業務、これが混ざってしまっている。これが逆に非効率を呼んでいるんじゃないか、というのがこの日本の現状だと思っております。で、今回、先ほど申し上げました請求、インボイス
というこの業務のバックオフィス業務の中はまあ中心的、真ん中ぐらいに位置づけられる工程なのかなと思いますが、そこの部分をデジタル化することによって他の工程、例えばその請求の後にある決済であったり、請求の前にある受発注ということもデジタル化していって、データトゥデータでですね、バックオフィス業務が効率化していく。これが実は重要なんじゃないかなっていうことを、ここ数年ずっと言われておりますので、まあそれを実現したいということで、まずじゃあその第一歩として電子インボイス、デジタルインボイスを進めていこう。そういった背景がございます。ありがとうございます。まあ、そういった背景の中で、2023年という言葉がよく言われますけど、ここで何が変わるのか、ここをぜひ解説をいただきたいと思います。加藤様の視点で何を変えようとしているかということになるかと思いますけれども、企業購買、調達にとって、それが、どんなインパクトというよりは、むしろメリットの方が大きいと思いますけれども、そこの部分について、解説をいただければと思います。はい。よく今、小野田さんおっしゃったように、皆さんの中で2023年というのが一つキーワードになっているというのは、よく存じております。で、じゃあ何が2023年に起きるのかって、そんなに大したことではないんですが、これは先ほど私が申し上げた自分の自己紹介の中で申し上げた消費税法、日本の消費税法というのが一つ大きな転換期を迎えます。で、私が制度設計にも携わった適格請求書等保存方式、いわゆるインボイス制度というのが日本の消費税法の仕入税額控除、つまり税額を計算するときにですね、売上にかかった税額から仕入れにかかった税額を引き算して消費税の納税額というのを計算すると思います。その引き算をする仕組みについて、グローバルスタンダードなインボイス制度に変わっていくというのがまさに2023年に起きることです。で、もう一つ事業者の方が気にされているのが、まさに電子帳簿保存法。つまり取引にかかる電子データをどうやって保存しなきゃいけないのかという点について、電子データは電子データで保存してくださいというような電子保存の義務化というのが進められております。で、そういった税法税制の環境がだいぶ変わるなというのが一つ大きなところでございます。で、この税制への対応というのをどうクリアしていくのかっていうのが、おそらく皆さんの一つの課題となっておりまして、単に法令対応だけで済ますのか、それともそれを機にですね、デジタル化を進めていくのか、効率化を進めていくのか、これが一つ大きな分かれ目なのかなというふうに思っています。で、私たちとしましては、これを機にデジタル化をしてください。効率化を考えてください。ということをメッセージとして皆さんに投げているところでございます。ありがとうございます。電磁的記録、電子インボイス、こういったものが保存が必要になる。はい、ということなんですけれども、電子インボイスのベネフィットについて、もう少し踏み込んで、解説をいただきたいんですけれども、あとは、今日参加いただいている皆様の中にですね、このいただいたスライドの中に書いてあるような、電子インボイスとデジタルインボイス、そもそも違うものであるってことを、分かってない人たちがほとんどだと思うんですね。そうですね。そこの違いも含めて、簡単にレクチャーをいただければと思います。いや、実は私自身もですね、電子インボイスとデジタルインボイスの違いって何なんだろうっていうのは自分で言ってて悩むところがございます。ですが、先日ですね、Amazon さんとお話しさせていただいて一つ、そういうことかっていう気づいたこともありますので、それも含めてお話しさせていただければと思います。はい、まずですね、その紙の請求書、紙のインボイスから卒業するっていうことの一つのメリットとしましては、ここのスライドの中でも言及させていただきました通り、例えば印刷しないでいいよねとか、
紙を保存するコストっていうのが減るよねとか、リアルタイムでいろんな取引の情報を容易に可視化できるよねと。簡単に可視化できるような状態になるよねっていうようなこともあれば、もう要するに入力というものがなくなるのでヒューマンエラーが減りますとか、一貫してですね、会計データに一貫した情報を取り込めるということで、そんなに人間の裁量が働かなくなるっていうような、正確性っていう意味も出てくると思いますし、いろんなメリットがあると思います。ですので、メリットはおそらく人それぞれなんだと思います。で、それって多分電子インボイスでも実現できるんですよね。自分だけのことであれば。インボイス、先ほど申しましたが、請求をする側、つまり売り手と買い手の関係で言えば、売り手が買い手に対して出すものだと思ってます。で、電子化すれば売り手の手間は減ります。印刷することもないし、それを郵送する、ファックスするっていうこともないし。で、先ほど申し上げた通り、インボイスそのものを作るのは、おそらく IT ツール、システムあると思いますので、かなりのところがデジタル化されていると思うんですね。なので、そこをデータで出すということであれば、自分にとってはものすごく効率化するんですが、じゃあそれを受け取った買い手の方の効率化まで考えてますかねっていうのが電子化の一つの考えるべきポイントだと思ってます。なるほど。で、デジタルインボイスというのはまさにそこをクリアにするものです。デジタルインボイスって単純にじゃあ何なのかというと、売り手のシステムから買い手のシステムに対し、人を介さず、インボイス、請求のデータを直接連携する仕組み、そういうふうに認識していただきたいと思います。ですので、どうしてもここの絵に書いてあるようにですね、電子インボイスですと、例えばプリントアウトしたり、データでもらったとしてもそれを会計ソフトにアップロードしたりとか、そういった人の手間が一つ入ってしまいます。そこをどうにかしよう。つまり買い手のことも考えて、受け取る側のことも考えて請求を出していこうというような取り組みでございます。で、先ほどAmazon さんのお話聞いて、ああ、そういうことかと、まさにこういうふうに至ったのはですね、Amazon ビジネスの中で、行われている取り組みの一つだと思いますが、会計ソフトとの API 連携ですね。Amazon ビジネスの中の購買明細でしたっけ？確か購入した記録の明細のデータを会計ソフトに API 連携していく。まさにですね、そういったことがデジタルインボイスだと思っていただく。これが重要だと思います。で、こういう話するとですね、じゃあ、例えば Amazon ビジネスさんにですね、データ連携するメリットって何かあるの？とかですね、なんでそんなことをしなきゃいけないの？相手のために。もうそういう量見の狭いことは言ってちゃダメな時代だと思います。部分最適ではなくですね、社会全体のデジタル化っていうのを進めるときに何が必要なのか、自分だけじゃないんですってことを意識していただく。これが本当に重要になってくるのかなというふうに思っています。で、Amazon さんとお話したときにですね、なんでじゃあこんな API 連携なんかしたんですかって伺ったときに、ユーザーの利便性の向上ですと、さらに上のサービスを提供したいと思ってますと。いや、そういう考え方がこのデジタル化の中では重要なんだなというふうに痛感した次第でございます。ですのでメリットは様々。ただ、メリットを自分だけが享受する、請求を出す自分だけが享受するんじゃなくて、その相手も同じようなメリットを享受できる、そういう仕組みっていうのがデジタルインボイスなんじゃないかなっていうふうに思ってます。ありがとうございます。今言ったご説明いただいたような電子インボイスあるいはデジタルインボイス、これらメリットを自分以外の人たちもひっくるめて取引全体に対してそのメリットを享受するというためにもじゃあ一体具体的にどんな準備をすればいいんでしょうかっていうのは次にオーディエンスの皆さんが伺いたいことなんだと思うんですね。経営者の方もいらっしゃいますし購買
調達部門の方も、あるいは財務会計部門の方も、聞いてらっしゃると思いますので、いろんなお立場の方たちに対して、じゃあどんな準備が、2023年に向けてしていくべきなんだということを、メリットを享受する意味でもという意味で、ご説明をいただければと思います。なかなか難しいことだと思いますが、多分準備っていうのはいろんな立場で異なるのかなと思います。先ほど申し上げたように、マインドチェンジしなきゃいけない。自分の効率化だけじゃなくて、自分の利益だけじゃなくて、相手で、それがトータルで見たら社会全体につながっていく。そういった大きな視点をまず経営者の方は持っていただきたいなと思います。で、現場の人たちはなかなかそこまでいかないと思います。目の前の業務がどう効率化するのかということに終始してしまうと思うんですが、何か変化を行うときには、そこの中から生まれてくる利益っていうのも意識していただくといいなというふうに思います。で、今回のデジタル化、デジタルインボイスの取り組みっていうのは、日本では実はそんなにまだ進んでない。だからこれからの部分ではありますが、グローバルで見たときは、もうこのデジタルインボイスをやり取りするっていうだけのフェーズではございません。むしろ、そのデジタルインボイスをやり取りすることによって、どんな価値が生まれるのか、自分にどんな利益があるのかっていうことも踏まえた行動の変化、プロセスの変化っていうのが求められています。で、そういったものっていうのはなかなか経営者の方が思いつくものでもなく、現場から生まれてくるものだと思います。ですので、経営者の方はまず自社だけではなく、社会全体のデジタル化というものを意識するということを考えていただき、現場の方ではその上での自分たちの行動の変化、デジタル化への対応の変化がどんな利益を生むのかというのをボトムアップで上げていっていただく。こういったそれぞれの役割に求められたデジタル化の対応っていうのが必要になってくるんじゃないかなというふうに思ってます。抽象的なんですけど、これも多分各社で違う結論が出てくるのかなと思ってます。そうですね。買う側もそうですし、このスライドの後ろの方に書いてありますけど、売る側ですかね。アマゾンのようなマーケットプレイスを運用している人たちもひっくるめてだと思いますけれども、売る側の方もおそらく準備というのが必要になってくると思います。ここについて何か、ご指摘、ご提言というのをいただくことございますでしょうか。まさにデータトゥデータでプロセスが完結するためには、売る側がこの請求なりなんなりをデータで出していただく。まさに売る側の方こそが実は意識を変えていただくということが重要だと思っています。はい。ありがとうございます。貴重なお話をたくさんいただきました。2023年、この変化をむしろ好機と捉えて、このタイミングでぜひ業務プロセスの見直しが必要です。あるいは、現状ワークしているように見えている業務プロセスであったとしても、電子インボイスあるいはデジタルインボイスによってさらに改善できるんじゃないかと、そういうお話をいただきました。あるいは、最後、おっしゃっていただきましたけれども、Amazon のような、サプライヤーサイド、売る側についても、どんどんこれに対応していく必要があるというご提言をいただきました。大変、よく理解できました。加藤様、大変貴重なお話ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、間接業務、コーポレート部門の課題と、それをどうやって解決していくかについて、フリーの小泉様と議論してまいります。小泉様、よろしくお願いいたします。まずは、簡単に自己紹介をお願いできますでしょうか。はい、フリーでプロダクトマネージャーをしております。小泉と申します。今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。フリーという会社はですね、スモールビジネスを世界の主役にというミッションの下で、主に300名以下の企業様、個人事業主様向けのバックオフィスを効率化できるプロダクトというのを提供しております。特にクラウドのフリー会計、フリー人事労務というところで、企業さんが事業を始めた後に日々の記帳ですとか、毎年の納税というところを効率的にできるプロダクトというのを提供しております。私はその中でもデータアグリゲーションのプロダクトマネージャーということで、会計ソフトにデータを持ってくるところ、例えば銀行の入出金明細ですとか、あとは Amazon ビジネスで買ったものというのの購買明細をデータを持ってきたりですとか、あとはレジですとか
あとは EC サイト Amazon ビジネスで出品したものについての売上のデータを持ってくるというようなところを担当しております。ありがとうございます。今日どうぞよろしくお願いします。お願いいたします。はい。小泉様には、日本企業が抱える間接業務、コーポレート部門の課題とは、その解決に向けて DX を成し遂げるにはというセッションタイトルでお話を伺います。無駄が多いですとか、生産性がなかなか上がってこない、そういった間接業務、指摘がありますけれども、とはいえ、コロナ禍で変化しているように思いますけれども、この変化についてデータを交えてお話しいただければと思います。はい。わかりました。私はですね、実はもともと、総務省というところでデジタルガバメントを担当していた人間でして、実はバックグラウンドは先ほどのデジタル庁の加藤様に近いようなところがあるんですけれども、やはりその時から感じていたのは、日本の場合は紙ですとか人手ですごく几帳面なフローっていうのを長年築き上げてきたものがあるので、その分新たに DX を進めるというところで、ちょっとある意味他国に比べるとビハインドが逆にあるというような状況っていうのを個人的には感じておりました。ただそれがコロナ禍でこのままではいけないというのを、ある意味強制的に気づかされたといいますか、変わってきたなというところが実感ではございます。はい。1枚おめくりいただきまして、こちらが、今年失礼しました。去年アンケートを取ったものなんですけれども、企業規模別のペーパーレス化の進展度合いです。やっぱりコロナ禍でクラウド会計ソフトの利便性というのが認知がかなり進んだというふうに思っておりまして、やっぱり、コロナで出勤できないという時にリモートで、記帳ができる、ブックキーピングができる、帳簿が締められる、あるいは税務や監査の対応というのが全てもう非対面で行うことができるというところで、この業務継続性にこのクラウド会計が強いということで、今まである意味、クラウド会計なんておもちゃなんでしょって思っていたような企業様というのも引き合いがあるようになったというところがこのコロナの大きな変化かなというふうに思います。また、個人事業主様ですとか20名以下の小規模事業者さんの場合でも、このコロナ禍でかなりクラウド会計ソフトを初めて使いましたっていう層が増えております。これはコロナの助成金の申請のために毎年の昨年の財務情報ですとか月次の財務情報というのも行政に出す必要がありましたので、今まで会計ソフトを使ってなかった、どんぶり勘定でやっていたんだけれども、クラウド会計ソフトなら簡単に記帳ができるから始めてみましたっていう層がかなり増えたということで実感をしております。では1枚おめくりいただきまして、こちらが、ペーパーレス化があまり進んでいないと答えた層の阻害する要因を示した図なんですけれども、やはり事業をやっていく上でのペーパーレス化で難しいところは、まずは自社の文化を変えるところ、例えば経営者さんが今まで築いてきた紙と人手のフローを変えたくないよって思っていたら、なかなか自社内でのペーパーレス化も進みませんし、さらに難しいところは、仮に自社内でペーパーレス化を達成できたとしても、取引先から紙が送られてきてしまうと、どうしてもデジタルと紙が混在してしまうという二重管理が発生してしまうので、取引先にも変わっていただくというところが難しい要因かなというふうに思っております。はい。では1枚おめくりいただきまして、こちらがペーパーレス化が進んでいると答えた層の実感についてなんですけれども、進んでいる企業さんにおかれましては業務効率も上がっているし、コスト削減の効果っていうのも感じているよというのが、データとして如実に現れているところかなと思います。具体的にどれくらいの時間がコストが削減できるかというのをお示ししたのが次のスライドになります。例えば間接業務の中でも、営業がコンビニで営業に使う、例えば文具を買ってそのレシートの経費精算をしたい
っていうシーンですとか、あるいは Amazon ビジネスで何か物を買った時に請求書払いにしたので、その請求書について支払いをしたいというような場合にですね、紙で臨機を回してで、銀行の ATM で振り込んでというようなフローと、クラウド会計ソフトを導入して、レシートを撮影してそのデータをもとに、インターネットバンキングで振り込みまで非対面でやってしまうというフローを比べたときに、経費精算では130時間、支払い依頼では90日間の時間が節約できるというところで、こちらはもう年間で換算すると1年以上節約できるというところが試算では示されております。そうですね、1年のうち1ヶ月以上ですね、節約できるというところが出ておりますので、やっぱりこのコロナ禍をきっかけにペーパーレス化進めなきゃいけないって分かってたけれども、実際にやらなきゃいけない時が来たという形で、かなり企業様の方で実際のアクションにつながっているように感じております。はい。加藤様、この前の加藤様との話にも密接に関連するところかと思いますけれども、22年の電帳法の改正、あるいは23年の税改正、電子インボイス導入。これらによって、紙でこれまで作り込まれた、精緻に作り込まれたプロセスっていうのが、少しずつペーパーレス化、デジタリゼーションっていうのが、始まっているということなのかもしれませんけれども、ここについて、ぜひご意見をいただければと思います。はい。まず日本の場合ですと、法律を海外と比べるとどうなっているかという点についてご説明しますと、ここに挙げた4カ国の場合はですね、紙とデジタルを区別せずに、税務上は読めればどちらでも読めて真実のデータで内容であればそのまま保存していいよというふうになっています。一方で日本の場合は原本がすごく大事なものだという思想に基づいているので、紙が原本のものをデジタルに変換してデジタルだけで保存するというところについてはかなり厳しい規制がこの12月まではかかっておりました。これが2022年の1月に施行された改正電帳法によって内部統制の要件がかなり、簡素化されまして、不正をした場合には重加算税がかかるよという形で、いわば、事前規制から事後規制に、パラダイムシフトしたというところが言えるのかなというふうに思います。では1枚おめくりいただいてよろしいでしょうか。こちらが紙が原本のものをデジタルで保存する時のフローの改正前と改正後の比べたものなんですけれども、今まではレシートに自分でフルネームで名前を書いて、さらに他の人が確認した上で紙まで保存して、定期検査をした後に、紙の原本を捨てられるというような、紙とデジタルの二重管理しなければいけない、という法規制があったんですけれども、この1月からはもうレシートをもらったら写メをパシャッと撮って会計ソフトにワンクリックで連携すれば、そのままレシートは捨てていいよという世界がやってきたと。なので法律的な環境というのは整ったので、あとはここから我々のような会計ベンダーが便利なプロダクトをどんどん出していってユーザー様に便利に使っていただくような時期が来たかなというふうに思っております。では1枚おめくりいただいてよろしいでしょうか。電子帳簿保存法とインボイスの関係で言いますと、2023年の10月から新たにインボイス制度が始まります。そうすると今は実は3万円未満の課税仕入れというのは帳簿に記載するだけで、その証標、紙の証拠というのは保管の義務がないんですけれども、この23年10月からは失礼しました。今は保存の義務がないんですけれども、23年の10月からはその3万円未満のレシートについても、インボイスについてですね、インボイスについても保存の義務がかかるということで、こちら300名以下のスモールビジネスで試算しますと、月間50枚以上のインボイスが増えるということになります。ですのでやっぱり紙で、業務というのを続けていると、この紙を収集して
さらにそこから軽減税率の対象なのか仕入れ税額控除の対象なのかみたいなことの分岐がかなり激しくなるというところがありますので、今のうちからデジタルに寄せていって、インボイスが始まるまでにもうペーパーレスで業務を回せるようにしておくということがとても大事かなというふうに思います。プラスアルファ、実はこの2022年の1月から改正電子帳簿保存法によってデータが原本のものはデータのまま保存しなければいけないという義務がかかりました。例えば今までですと Amazon ビジネスで購入した領収書というのはそのまま印刷しなくてよかったんで、ごめんなさい、そのまま、紙に印刷して保存することが許されていたんですけれども、この21年1月の電子保存の義務化によってデータのまま保存しなければいけないということになりました。そのまま取っておけばいいわけではなくて、実は検索要件を満たすですとか、訂正削除の履歴を残すといった作業が必要になるので、なかなかシステム的に今そこが担保できてないよっていう企業様におかれては、この電子保存の義務化というのが実は結構高いハードルになっていたというところがございます。この電子保存の義務化、土壇場になって2年間猶予しますということが決まったんですけれども、この猶予というのが2023年の12月末に切れることになっております。なのでインボイス制度が始まってその2ヶ月後には電子データが原本のものは電子保存しなければいけないという法規制もかかりますので、こちら業務効率化だけではなくて、コンプライアンスの意味でもデジタル化で業務を回していくというフローを作らなければいけないというのが周辺の状況としてございます。以上でございます。電子保存の義務化、これが電子インボイスの導入を促進するし、紙のデジタル化っていうのは進んでいくんだという話をいただきました。紙のデジタル化、ペーパーレス化だけではなくて、先ほど少しお話ありましたけれども、組織ですとか、業務フローのトランスフォーメーション、それがどんな風に進んでいくというふうにお考えでしょうか。あるいは、それを進めるとしたら、様々な機関系業務システムありますけれども、これらのシステム間の連携っていったものが、必要になってくるのかどうか、いろんな SaaS、クラウド関係に代表されるようなものありますけれども、これが導入される前のハードルは何だったのか、このあたりについてお話を伺わせてください。はい。やっぱり企業様にとって機関系の業務システム、会計ソフトなんかをまるっと変えるというのはかなり、ハードルが高いものになるかなと思っております。ですので、まずはペーパーレスに取り組みやすいところからスモールスタートで始めて、その後徐々にトランスフォーメーションしていくっていうのが現実的なステップなんじゃないかなというふうに我々考えております。では1枚おめくりいただけますでしょうか。例えばフリーの場合ですと統合型 ERP システムということで、倫理、その後の処理、ブックキーピング、あとはレポーティング、そして申告のところまで、プロダクトとしてはカバーしているんですけれども、これを一気に全部使ってくださいというのはなかなか難しいところがあるんだろうなというふうに思っております。ですのでお勧めしているのは、まずはファイルのストレージのところ、紙をデジタルに変えるというところが進めやすいところなんじゃないかなっていうのが一つございます。でもう一つは経費精算、営業の社員がスマホで簡単に、入力して経費の申請ができるっていうようなところですと、社内の理解も得やすいですし、経理の担当者も一番内容を知っている従業員が発生源が入力するというところなので、経理の負担も減るというところで、この経費精算というのが導入しやすいところなんじゃないかなというふうに思っております。でそこでまずペーパーレス化トライしていただいて、その恩恵というのを実感しだしますと、そうするとじゃあ今度はこちらのデータを連携して使ってみようというふうに心理的ハードルというのがなくなっていって、やってみるとセキュリティ怖かったけど大丈夫なんだなですとか、
今まで転記でミスをしていた、二重三重にチェックしてもミスしちゃってたけれども、システムで連携すれば税率はもう一発で正しいものが入ってくるんだ、みたいなところのメリットというのを実感いただけると思いますので、まずはスモールステップで始めてみて、そこから自社に合ったものっていうのを少しずつ拡大していくっていう形のトランスフォーメーションがあるんじゃないかなというふうに思います。そのように行いますと、経理の業務も変わってくるんじゃないかなと思っていまして、例えば紙を収集するところですとか、集めたデータから集計するところっていうのは、もうシステムの方で自動で、やることができますので、より分析の方に時間がかけられるですとか、経営者へのレポーティングに、入っていけるというようなところがあるかなというふうに思いますので、その業務を分担して従業員、購買部門、そして経理というののそれぞれの役割というのをバックオフィス業務を分担することによって、みんながより付加価値の高い業務っていうのに時間を割いていける、あるいはもう仕事を早く終わらせてお子さんと過ごす時間を長く取るですとか、そういった世界がどんどんできていくんじゃないかなというふうに思います。で、もう一つは電子保存の義務化と近いところなんですけれども、やっぱりシステム連携したデータというのは人手を介していないので、嘘のつきようがないというところがあり、エビデンスとしての価値っていうのが高くなってくるというのを感じております。やっぱり例えば、企業さんの評価をするときに、例えば融資なんかでも、改ざん可能性のあるデータともうシステム連携したデータであれば、この後もしかしたら評価が変わってくるような世界が来るかもしれないな、なんてことを思っておりまして、そういった信用スコアリングみたいなところでも、このデータ連携の価値、改ざんの余地がないよっていうところがこの後の世界で大事になっていくんじゃないかなと思います。では1枚おめくりいただけますでしょうか。実例を一つ挙げますと、フリー会計では Amazon ビジネスとの連携というのを行っております。こちらは Amazon ビジネスで購入した明細というのを転記の必要がなく、ワンクリックで会計ソフトにシムレスにデータ連携ができるという機能でございます。こちら今、この連携機能を使ってない場合は、経理がどういうふうになっているかと申しますと、 Amazon ビジネスの画面で領収書や注文の履歴を見ながら手で入力していくということが行われています。例えば領収書の中でも注文ごとに一緒になってますから、封筒と水を一緒に買った場合というのは、それぞれ1行ずつ分けて入力して、税率を変えて入れて、勘定科目を消耗品とそれ以外のもので分けるみたいなことを行う必要があるんですけれども、ここをシステムで連携すると、買ったデータというのが商品ごとに行で会計ソフトに連携されます。ですので人間のする作業としては、もう勘定科目をつけるだけということになります。で、今まで税率も8なのか10なのかっていうのを几帳面な事業所さんですと、もう目でパッと見て分かりやすいように赤と青の背景に分けて写真で撮って保存してますっていうような事業所さんもいたりするんですけれども、そういったことをしなくても、もう Amazon ビジネスで買った税率、正しいデータがそのまま取引内容のところに入ってくるということで、もう経理の自動化というのができるようになると。で、例えば、会計フリーの場合ですと、この水の時は必ず、うちの事業所の場合には福利厚生費なんだみたいなルールを覚えさせておけば、この勘定科目っていうのもつける必要がなくて自動で処理ができますので、この経理の自動化というのまで 100% 実現できるというところがございます。ここで1ヶ月待って入力するみたいなことをしなくても、もう毎日リアルタイムでこのデータっていうのを連携することができますので、自社のキャッシュフローもいくら今月は費用を使ってるななんていうのも分かりやすく、できるようになりますので、経営の判断としても、例えば今月ちょっと総務部の買ってるものおかしいなみたいなのも、もしかしたらキャッチしやすくなるかもしれませんし、逆にこれが今購買の例ですけれども、売上のサイドでも同じように見ることができますので、今月はなぜかこの商品がすごく売上がいいな、このサイトではすごくこれが売れてるなみたいなところの分析をして、
アクションを取っていくというところにつなげられる、事業の成長につなげられるっていうところがこのシステム連携のメリットかなというふうに思います。なので効率化、コスト削減、コンプライアンスっていうのもボトムラインとしてはあるんですけれども、そこに加えてさらにサクセスですとか成長っていうものもこちらのシステム連携というのを行うことによって、追求していけるというふうに思っております。はい。Amazon ビジネスとの連携についても、触れていただきましてありがとうございます。今日お話しいただいた内容を簡単に、サマリーしますと、コロナ禍で、紙で作り込まれてきたような、最適化されていたような間接業務のペーパーレス化っていうのは明らかに進んでいる。そういったデータ、エビデンスがあるっていうこと。それから、伝承法ですとか、電子保存の義務化っていうものが、電子インボイスの導入を促進していて、結果として紙のデジタル化っていうのは進んでいきます。加えてペーパーレス化、デジタル化だけではなくて、クラウド会計とか、クラウド ERP、e コマース、こういった、SaaS は API、先ほどお話しいただいたような API などの連携を通じて、さらに DX を促進する武器になります。これがコンプライアンスとか効率化だけではなくて、企業の成長にも寄与する可能性があるというようなお話をいただきました。小泉様から多くのアドバイスをいただけたと思います。貴重なお話、本日はどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。ありがとうございました。最後に Amazon ビジネスのパンチインという新しいシステム連携機能について、日本で最初にこのパンチイン連携を実現してくださいましたドリームアーツ、増本様にお話を伺います。Amazon ビジネスは今年1月にパンチインという機能をグローバルでローンチをしています。パンチアウトあるいは外部カタログ連携、外型連携というのは最初に社内の購買システムにログインをして、商品とかサプライヤーを選択すると、Amazon ビジネスのようなサプライサイトに遷移をして、商品をカートに入れると戻ってくると。こういうものですけれども、パンチインは起点が Amazon ということになります。購買システムにログインをしていなくとも、社員のメールアドレスで、Amazon ビジネスで商品を選択してカートに入れると、会社の購買システムにトラフィックが誘導されるというものです。購買システムをせっかく外型連携をしているのに、社員の方が、個人Amazon で購入して、これをエクスペンスクレームしてしまって、データとして、補足ができないという課題があったんですけれども、このパンチインを導入することで、すべてのAmazon ビジネスの購買システムにトラフィックを戻して完全に、補足することができるようになります。ドリームアーツの増本様をお招きして、その機能の魅力、利点についてお話をいただきます。増本様、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。ドリームアーツでパートナー事業部の責任者をしております増本と申します。ドリームアーツは創業から25年目、従業員約300名の会社です。本日ご紹介するサービスの開発、販売、運用保守を一気通貫で行っております。パンチインによる購買システムを実現しているのはスマート DB というサービスです。スマート DB は現場部門自らが業務をデジタル化できるクラウドサービスです。誰でも簡単にワークフローや文書管理、システム連携を実現することができます。デジタルの民主化というコンセプトのもと、現在は50万人に利用されています。国産のアプリケーションサービスとして多くのお客様にお役立ちしたいと考えております。こちらがスマート DB の利用ユーザー様です。三菱 UFJ 銀行様や日本航空様など数千、数万名の大企業、大組織様で全社の業務基盤としてご利用いただいております。本日お話ししたいのは、スマート DB の主要機能であるワークフロー機能と Amazon ビジネスの連携になります。スマート DB は大企業の複雑なワークフローを実現する機能を標準実装しています。例えば、自動経路設定や合議申請、差し戻しも特定の人に差し戻しができたり、途中で承認者を追加したりなどにも対応しております。Amazon ビジネスとの取り組みとしては、まず2020年11月11日に
パンチアウト連携の発表を行いました。たくさんの反響をいただきました。一方でお客様から Amazon ビジネスから購買行為を始めたいという声も多くいただきました。2021年4月から Amazon さんと両社で開発を開始し、従業員が購買を Amazon ビジネスから開始できるパンチイン連携を実現することができました。個人で使い慣れた Amazon とほぼ同様の購買体験になるため、Amazon ビジネスの購買が増え、把握できるデータが結果として増えるので、内部統制の強化にもつながっていきます。それでは実際の画面と動きをお見せしたいと思います。まず、従業員は欲しいものを探しに Amazon ビジネスにアクセスします。必要なものを検索し、購入したい商品を表示します。普段の Amazon を利用するように購入したい商品をカートに入れます。対象の商品を購入するためレジに進み、発送配送オプションを選択。支払い方法も選択します。内容の確認を行い、承認を依頼するというボタンをクリックします。そうしますと API 経由で商品情報が連携され、自動でスマート DB の購入申請画面が起動します。先ほどのカートの中身が自動転記され、件名、購入目的を記入するだけで申請が開始できます。このタイミングで Amazon 側の在庫の確保もしてくれています。企業で定められた申請フローに沿って承認がされると、承認結果が自動で Amazon ビジネスに渡され、自動発注がされています。以上がスマート DB によるパンチインのご紹介でした。ご覧いただきました通り、Amazon ビジネスとスマート DB 間でデータがシームレスに連携することがお分かりいただけたかと思います。アナログ業務をデジタル化する際、単純に紙業務を Excel 添付に置き換えただけでは業務効率は上がらないと弊社は考えております。業務間の連携は担当者によるコピペ作業でミスの原因にもなりかねません。パンチインによる一気通貫の業務プロセスのデジタル化により、普段のように Amazon から欲しい商品を選ぶ行為から、企業で必要な社内の購買申請、購買履歴分析などにつなげることが可能になっています。パンチインによるシームレスな購買体験により、自然と購買プロセスのデジタル化を社内に広げていくことが可能です。ぜひ皆様も体感いただければと思います。私からのご紹介は以上となります。ありがとうございました。パンチインが利便性とデータの可視化、両方を満たすものということをご理解いただけたかと思います。ぜひご検討ください。リシェイプでは購買改革のベネフィットについて様々な事例とかテクノロジーとともに紹介をしてまいりました。この日本向けのセッションでは、日本の制度改正ですとか、日本企業の課題に焦点を当てて、コスト、業務効率改善について議論をしてまいりました。こちらでリシェイプで共有された知見ですとか、事例といったものが皆様の DX 促進に少しでもお役に立てれば幸いです。ご参加いただきましてどうもありがとうございました。